私は少年時代をこのジェノバの町で過ごした。貧しい時代だった。イタリアでは多くの人々が仕事がなく、外国に働きに行かねばならなかった。マルコ、とうとう最後まで母さんに笑顔を見せてはくれないのね。このジェノバやナポリの港から毎月数多くの人たちが移民船に乗って南アメリカへ向かった。ある人は家族と共に新天地を求め、またある人は家族と別れ一人、遠く大西洋を越えてブラジルやウルグアイ、そしてもっと遠くのアルゼンチンへと旅立っていった。マルコ、とうとう最後まで母さんに笑顔を見せてはくれないのね。誰にも長い人生の上には辛くて悲しい時が必ずあるの。そして誰もがその辛くて悲しい出来事を一つ一つ自分の足で乗り越えて一人前の立派な大人に育っていくものなの。さよなら、マルコ。やだ、お願いです。どうしてください。お願い。どうして母さんが。
よ。アメディオ。お腹すいたね。けど今日は忙しいから簡単なもので済まそうね。アメディオ、母さんからもう2ヶ月も手紙が来てない。どうしちゃったんだろうね。1年前にアルゼンチンに行ってからはちゃんと毎月手紙をくれたんだ。それも僕とトニお兄さんと父さん宛てのいつも3通。おかえりなさい。お昼の用意できてるからね。行ってきます。じゃあお願いね。はい、行ってきます。荷物をお届けに上がりました。受け取りにサインしてください。さあ、これよりご覧に入れますのは往復激闘涙涙の悲しき恋の物語。これ受け取りです。ご苦労様。ちょっと待っててね。はい、今日のお駄賃。ありがとう。そうだわ、さっきミケランジェロ号から電報が届いたの。あさっての午後にはジェノバに入港するわ。お母さんの手紙を載せて。あさって母さんの手紙が。いらっしゃい。よっ。トニお兄さん帰ってたの？ほらほら。お、ほらほら、アメディオ。お、今夜くらい早く帰ってくればいいのに、父さん。忙しいんだよ、きっと。それに僕が帰ってきてることを知らないんだ。トニオは夕方までおるんだろ。そうもしてられないんだ。もうすぐ鉄道学校の上級試験が始まるんでね。そうか。私はちょっと診療所へ行かなきゃならん。マルコ、すまんな。いってらっしゃい。いつもああなんだ、父さんは。僕のことなんか、トニお兄さんのことなんか、母さんのことなんか何にも考えちゃいないんだ。頭の中はいつも仕事仕事、日曜日だって仕事仕事。お前の気持ちもわかるけど、父さんだって大変なんだよ。そうだ、セベロベじいさんの店で昼飯を食べよう。それから。そんなの食べたくないよ。おいマルコ、どこ行くんだよマルコ。お前はのんきでいいよ。
お猿さん、一緒に踊りたいの？私のかわいい踊り靴、私が踊ればトレリロレロン、私のきれいな胸飾り、私が踊ればトレリロレロン。あなたはどなた？優しいお方、花かんざしをあげましょう。君上手だね。まるで人形が一人で踊ってるみたい。フィオリーナ、お友達に入ってもらったら？姉さん。あなた、名前は？マルコ・ロッシです。私はコンチェッタ。こっちの膨れっ面してるのがフィオリーナ。そしてこのチビちゃんがジュリエッタ。お猿、お猿。ダメよ。お猿さんが怖がるでしょ。お猿、お猿、お猿。ジュリエッタ。アメディオ、ほら見てて。バーンよろしくね。はい、5日後に移民船が出る。おまけに船賃は定期船の半額だ。これなら我が家の財布の底をはたけばなんとかなりそうだ。向こうへ行ってからのことはちょっぴり気になるが、なに行っちまえばなんとかなる。目指すは新天地アルゼンチン共和国だ。本当に定期船の半額でアルゼンチンまで行けるんですか？子供はさらにその半額。お前さん誰？父さん、大変だ。ロンバルディーニ先生には何度もお願いしたんです。娘の病が治ったら溜まったお薬代は必ずお返ししますからって。事務長さんお願いします。あの子はきっと元気になれるんです。ですからどうかお薬を。先生に話してみましょう。待ってなさい。はい。どうぞ。あら、マルコ、お父さんに用？はい。あんた事務長さんの息子さん？はい。そう、ありがとう。え？立派な人だ。あんたのお父さんは私たちの恩人だよ。薬を出してください。はい。マルコ。ありがとうございます、事務長さん。薬剤室で待っててください。はい。さあ、こちらへどうぞ。どうしたマルコ？父さん、ペッピーノさんがひどい熱なんだ。ペッピーノ？早くお医者さんに見てほしいの。私だって貧しい人たちを救おうとする君のお父さんの気持ちがわからんではない。ロシ君の力がなければあの診療所は成り立たないのも事実だしね。しかし物には限度というものがある。家族の幸せまで犠牲にしていいのかと思うがね。風邪ですな。風邪？なんだ。風邪くらいと高をくくるとひどい目に遭いますぞ。いや、高をくくれないのが先生方の費用なんです。しがない芸人に払える額じゃ。熱が出てきた。父さん。マルコ、あなたは私の初めての観客よ。父さん、口には出さないけど思ってるの。私には何もできない。ジュリエッタのおもりくらいがお似合いだって。そう思われても仕方ないの。私はただみんなにくっついて歩くだけ。父さんや姉さんが困っていても何の役にも立たない。何をやっても失敗ばかり。でもあの時、私
うん、屋根の上を本当に人形が歩いてるのかと思って僕びっくりしちゃった。マルコ、ありがとう。ペッピーノさんたち5日後に出る移民船でアルゼンチンに渡るんだって。それでね、僕に一緒に行かないかって。父さんには言ってなかったけど、僕母さんと別れてからずっといつか母さんを迎えにアルゼンチンに行こうと思ってお金貯めてたんだ。父さん、僕どうしても母さんのところへ行きたいんだ。待ちなさい、マルコ。父さんは反対だ。ペッピーノさんがどう言われたか父さんは知らないが、アルゼンチンへ行くというのは大人でも相当に大変なことなんだよ。でも母さんを心配するお前の気持ちはわかるが、いざという時は私が考える。だってもう3ヶ月も。ブエノスアイレスにはお母さんがお世話になっているメキーネスさんがいる。何かあれば必ず連絡してくれるはずだ。わかったね。この話はもうこれで打ち切りだよ。ごめんなさい。ミケランジェロ号が帰ってきた。母さんの手紙が。ジーナおばさん、母さんの手紙受け取りに来ました。ジーナおばさん、なんだ。そうに違いないんだ。母さんは僕が行くしか、僕が母さんを助けに行くしか。密航？マルコが？船からの連絡だと年格好が似てるんです。私が口を滑らせたばっかりに。この子に間違いありませんか？マルコです。事情は聞いたよ。海を恐れないところなんざさすがジェノバックだ。母さん思いのな。どうかね、お父っつぁん。この子をわしらに任せてみたら。でもこの船はアルゼンチンには。この船にはブエノスアイレス行きの積み荷もあるんだ。リオで積み替えるとき向こうの船長によく頼んでおくよ。どうだね、お父っつぁん。父さん、お願い。僕をアルゼンチンへ行かせて。僕どうしても母さんのところへ行きたいんだ。家へなんか帰らない。何度だって家出して。マルコ、言ってくれるか、私の代わりに。
lost in the wonder of it all, feeling very small. You need a dream or two to take along with you. Carry a dream inside your heart, and from the start you'll never be alone. Carry a dream to last your whole life long, and if you believe your dream, you're already home. 明日だ。とうとう明日、リオデジャネイロに着く。Carry a dream inside your heart. Use it to build a future of your own. Carry a dream to last your whole life long. And if you believe your dream, you're already home. こりゃひってオンボロ戦だな。ナポリからの移民船じゃこいつが一番早くブエノスアイレスに着くんだそうだ。うちの船長がちゃんと頼んでくれたから何も心配することはない。いいな。ありがとう。これは当座の食料だ。と言ってもろくなものが入ってる。どうしたマルコ。レオナルド国長、僕なんてお礼を言ったら。なんだ。母さんに早く会えるよう願ってるぞ。気をつけてな。あいあいさ。うん。おっしゃる？見ててごらん。アメディオ、バーン。いつもはここで倒れるんだ。バーン。おい、アメディオ。坊や、どこから来たんだい？ジェノバです。ジェノバから来たマルコ・ロッシです。わしはフェデリコ、シチリアの出身じゃ。この人はレナータ。そっちのチビはニーノじゃ。よろしくお願いします。そうか。そんなに大切な仕事をお父さんはなさっとるのか。それじゃジェノバを留守にするわけにはいかんの。母さんがアルゼンチンへ渡るとき、僕わがままばかり言って母さんを困らせたんです。だからもし母さんに何かあったら必ず僕が迎えに行くって固く誓ったんです。えらい。それでこそイタリア人だ。さすがジェノバっ子は生きがいいの。このフェデリコ、チャップを脱いだぞ。
何があったんだ？もうダメだよ。この船は舵を取れ。船長、本船は沈む。この船は沈むだ。やめろ。落ち着け。うるせえ。フェデリコさん。旅立ちの朝が来た。愛しいベラチャオベラチャオチャオチャオ。勇気を持て。イタリア人の誇りを忘れてはならん。さあみんな共に歌おう。旅立ちの朝が来た。愛しいベラチャオベラチャオチャオチャオ。この手で描きゆく自由への道。稲妻が空を咲き愛しい。しっかりしろ。あれが聞こえるか。たどりゆく暁への道。55ペソ65センターです。大した金持ちじゃないか。帰りの旅費です。落とすなよ。はい。わしは13リラ7ソルド両替してくれ。マルコ、ここでお別れじゃ。いろいろとありがとうございました。さよならフェデリコおじいさん。さよならレナータさん。元気でねマルコ。はい。ニーノ、さよなら。さよならマルコ。アメディオ、こっちはもう秋になっている。不思議だね。おっと、ごめんよ。大丈夫かい坊や。よそ見していた僕が悪いんです。そうかい。じゃ。失礼。コルドバまで子供1枚。20ペソ。坊や、どうしたの？ないんです。僕のお金が。困るな坊や、鉄道からかっちゃ。次の方どうぞ。持ってたんです。本当に確かにここに。おい、早くしてくれ。モルドバ行き間もなく発車します。お急ぎください。お急ぎください。待ってよ。
こへ行くんだ。おい、その子を捕まえろ。こら坊主、止まれ。おっと。待ってよ。危ないぞ。ほら、離して離して、あの汽車に乗らなきゃ。止めて、誰かあの汽車を止めて。ダメじゃないか。こんな危険な真似をしては。だってあの汽車に乗らなきゃ母さんに会えない。僕はもうクタクタだよ。一眠りさせてね、アメディオ。おお。さて皆様、これよりご覧に入れまするは、題して報復絶倒悲しき恋の物語。演じまするはイタリアの名家。え？マルコ。マルコ、マルコ、マルコ。マルコ。フィオリーナ。フィオリーナ、僕、マルコ。そうか。お前さんの母さんはコルドバにね。なんとコルドバとはね、わしらが見つけられなかったのも無理はない。
僕、みんなに会えて本当によかった。コルドバに行く元気が出てきた。金も持たずに食ってんのかい？僕、歩いてでも行きます。無茶だ。700キロ以上あるぞ。でも、コルドバに行けば母さんに会えるんです。だから僕、どうしても行かなきゃ。父さん。父さん。ダメだダメだ。わしはそんな遠い町には金輪際いかんぞ。父さん、お願い。ダメと言ったらダメだ。第一コルドバまで行くには金がかかる。さあ、今夜の舞台の支度だ。私のかわいい踊り靴、私が踊ればトレリロレロ、私のきれいな胸飾り、私が踊ればトレリロレロ。あなたはどなた、優しいお方、花かんざしをあげましょう。私のきれいな胸飾り、私が踊ればトレリロレロ。ご苦労さん。おかげで上々の入りだったよ。これは君の取り分だ。ところでフォスコさん、お手前コルドバに知り合いはおらんかな？心当たりないでもないが。今日はペッピーノ一座の晴れの門出だ。遥かなる古き都コルドバの地に黄金の塔を打ち立てようぞ。されいだすべ、さりゃご機嫌ね、父さん。わしの夢はすでにコルドバさ。かの地でいかにフィオリーナとアメディオを共演させるか、このペッピーノ様の演出の才をご覧じろ。されすべすべ、おんばるばしょよ、そりゃ。マルコ、何してるの？空。空？こんなに大きな空、僕初めて見た。すっごいや。我がイタリアのローマにも匹敵する古き都コルドバ。かねてからわしはこの雅な街並みを一度は見ておきたいと思っておったんだよ。もうすぐね、マルコ。早く会いたいな。マルコ、父さんなぜ気が変わったのかわかる？あなたのためだけじゃないの。どういうこと？私たちの母さん、ジュリエッタを産むとすぐに父さんと別れた。違う。別れも言わずに出て行ったの。いなくなったの。冷えてきたな。母さんは私たち子供も人形芝居も好きでなかった。
だから父さんは探さなかった。ごめん、僕ばっかり。違うの。ジュリエッタはかわいそうだけど、姉さんも私も母さんに会いたいとは思わない。けどマルコがお母さんを慕う気持ち、心配する気持ち、よくわかる。うまく言えないけど、父さんはそんな私たちのことがよくわかってるの。だからマルコは今度の私たちのこと重荷に思わなくていい。わかってくれる？それ進め。どうやら痛み止めが効いたようです。ありがとうございます。本当に助かりました。ですがあれは応急処置です。なるべく早く病院に連れて行かれた方がよろしいでしょう。病院？娘はそんなに？ええ。ですが私たちはコルドバへ行かねば。今は動かせる状態ではありません。せめてロサリオにあの子を連れて行かねば。ロサリオ？マルコにとってはそれが一番いいことなんだ、フィオリーナ。バリエントス将軍。退役したばかりの軍人でロサリオの有力者らしい。何かあった時に訪ねろとフォスコさんに紹介されていたんだ。何かあった時？明日の朝シスター・マルガリータがロサリオに行く。シスターと一緒に行きなさい。え？そっから先は将軍が面倒を見てくれるはずだ。ペッピーノさん、僕もコンチェッタさんが良くなるまで一緒に。ダメだ。お前はなぜここにいる？何のためにアルゼンチンへ来たんだ？母さんに会いに。だったらロサリオに行くんだ。一緒に行けなくてすまん。いつかジェノバに帰る時があったらきっとお母さんに会わせてね。見送りはしない。姉さんのそばにいたいから。だからここでお別れよ。マルコ、お母さんに会ってね。きっと会ってね。フィオリーナ、母さんの写真置いてく。そうしたらいつかまたみんなと会える。そんな気がする。きっと会えるって。マルコ！マルコ！マルコ！
これフォスコさんからの紹介状です。旦那様は留守だ。昨日ブエノスアイレスに出かけられた。ブエノスアイレス？用が済んだら帰るんだ。コルドバへ行く方法を将軍が考えてくださると。私は何にも聞いていない。お前の考えは分かっておる。どうせ仕事の世話をしろ、住む場所を探してくれ、そう言うんだろ。違います。僕の母さんがコルドバにいるんです。おふくろが？はい。だからイタリアから一人で来たんです。でももうお金も少ししか持ってなくて、知り合いもいないし。お前みたいなイタリア人が何人この屋敷にやってくると思ってるんだ。身寄りがないのやれ旅費を恵んでくれの、誰それからの紹介だの。突然押しかけてきたのは悪いと思っています。でも僕そんなつもりじゃ。金が欲しいなら初めから金をくれと言えばいいんだ。おふくろがどうとかこうとか見えすいた嘘をつくんじゃない。嘘？そうとも。だいたいイタリアから子供が一人で旅してきたなど誰が信じる。金をせびりに来ただけだろ、このたかりやめ。たかり屋。僕は嘘なんかついてない。マルコじゃないか。ほらわしじゃよ。移民船で一緒じゃったフェデリコじゃよ。フェデリコおじいさん。はあ、そうじゃよ。一体どうしたというんじゃ。フェデリコおじいさんイタリアの星にお集まりの皆さん、ここにたった一人でジェノバからアルゼンチンにやってきた男の子がいる。この勇敢なジェノバっ子が大金持ちのお屋敷で金欲しさのために嘘をついたと罵られ、犬ころでも放り出すように門前払いを食わされた。そいつはひでえや。どうしてそんなことになったんだ。この子はロサリオまでそんなことをするためにやってきたんじゃねえ。親父さん、訳を話してやってくれ。この子がマルコだ。マルコがたった一人でここへ来たのは、この国に出稼ぎに来たおふくろさんの頼りが途絶えたんで、それではるばるやってきたんじゃ。だがブエノスアイレスについても行方がつかめない。有り金はすられちまう。それでもこの子はおふくろさんを探した。そしてとうとうコルドバにいることを突き止めた。苦労に苦労を重ねてこのロサリオまでたどり着き、ちゃんとした紹介状を差し出したっていうのに、さっきのような扱われようじゃ。なんてこって、本当にひでえ話だ。この子は母親思いの優しい子じゃ。わしは何としてでもこの子をおふくろさんに会わしてやりたい。フェデリコおじいさんそこでだ、みんなの力を貸してほしいんだ。ざっと数えてもここには20人近くのイタリアでの人間がいる。一人2ペソ足らず出してくれれば、明日この子はコルドバ行きの汽車の中だ。もう余計なことは言わねえ。この子をコルドバへ送ってやろうじゃないか。それとも犬っころのようにここへほっとらかしておいていいのかね。とんでもねえ。
わしがついているぞ。任しとけって。みんな金を吐き出そうじゃないか。これを使え。よし、ここに入れろ。よし、こっちへよこせ。おい、早くこっちにも回せ。待て待て、手が先だ。どうぞ。この町の人間の無礼な仕打ちを償わせてもらいたい。母さんと幸せになれよ。ありがとう、みんな。ありがとう、おじいさん。いいんじゃよ、お前さんがここで受けた恩は。いつの日か必ずお前さんが他の誰かに返さなければならん日が来るんじゃよ。その時に思いっきり返せばいいんじゃ。着いたぞ、コルドバへ。マルコ、明日は母さんに会える。よかった、本当によかった。ありがとう、ありがとう、ありがとう。今度こそ母さんに会えるんだ。のお宅はこちらですか？ごめんください。アメディオ、この家に母さんがいるんだ。ごめんください、ごめんください。メキーネスさん、メキーネスさん。坊や、メキーネスさんを訪ねてきなすったのかね？はい。もうここには住んでおりなさらんのだよ。え？一月ほど前かね、徳満へ越されたよ。徳満？ここにはあんまりおられんかった。遠いんですか、ここから？ 600 キロも北になるかの。600キロ。寒いのかい、アメディオ。どこか寝られるところを探して明日の朝一番の列車でトゥクマンへ行こう。離せよ、離しやがれ。大丈夫かい？小僧、お前もこいつの仲間か。汚い真似しやがって。お前らの来るところじゃねえ。さっさとこいつを連れて帰れ。待ってよ。何があったか知らないけど、そんな言い方される覚えないよ。そうだ、子供相手に大人げないんだよ。なんだと？へえだ。こいつ今度見つけたらただじゃ済まさないぞ。お？俺パブロって言うんだ。僕はマルコ、こいつはアメディオ。よろしくな。こっちこそ。よし、俺ん家へ行こう。晩飯くらいごちそうするぜ。でも悪いよ。
遠慮するなって。それに見たとこ旅してるみたいだし、泊まるところはあるのかい？まだ決めてない。だったら決まりだ。俺ん家に泊まりゃいい。ありがとう、パブロ。兄ちゃん、おかえり。晩ご飯できてるよ。フアナ、ダメじゃないか、寝てなきゃ。今日は気分が良かったの、それで。誰？俺の友達、マルコって言うんだ。こんばんは。よろしくね。こんばんは。あ、お猿。アメディオって言うんだ。よろしくね、アメディオ。お客様の分用意するね。そんなこと俺がやる。お前は寝てなきゃダメなんだ。わ、ほらほら、アメディオ。わ、わ。フアナ、本当に嬉しそうだ。客なんて久しぶりだもんな。マルコが来てくれてよかった。マルコ、アメディオと一緒に寝ていい？アメディオも喜ぶよ。わあ、よかった。ありがとう、マルコ。マルコ、お前本当にいいやつだな。パブロ、さあ後片付けしよう。フアナ、しっかりしろ。どうしたの？ひどい熱なんだ、フアナが。さっき動き回ったのがいけなかったんだ。大変だ。フアナ、しっかりしろ。パブロ、お医者さんを呼ばなきゃ。医者？医者なんかここへは来やしねえよ。でも早く熱を下げないと。パブロ、病院には行ったさ。だけど何度頼んだって見てくれねえんだ。この地区の人間だって分かったらな。俺たち貧乏人は人間以下に扱われてんだ、ここではな。マルコ、どこへ行くんだ？頑張れよ、フアナ。頑張るんだぞ、フアナ。こんばんは。夜遅くごめんなさい。急病人なんです。小さな女の子がひどい熱を出して。どこに住んどるのかね？サンペドロ地区です。サンペドロ地区？はい。あいにく先生はお出かけだ。またの日にしてくれ。そんな、お願いします。お願いします。開けてください。お願いします。うるさい。さっさと帰らないと警察を呼ぶぞ。病人なんです。往診をお願いします。どちら様ですか？お住まいはどちらなの？サンペドロ地区です。サンペドロ地区？お金は持ってきました。小さな女の子なんです。とっても高い熱で。20ペソ持ってる？夜間の往診料は高いのよ。これを渡せばトゥクマンへ行けなくなる。どうしたの？はい。
往診してください。お願いします。先生、これで熱は下がるだろう。あとは安静にしていればもう安心だ。ありがとうございます、先生。よかった、よかったな、不安な。よかった、本当によかった。よかった、よかったね、アメディオ。でも母さん、待っててね。必ず迎えに行くよ。いいか、マルコ。トゥクマンに行くにはこの方法しかない。こういうことは得意なんだ。俺に任せろ。さあ、マルコ。うまくいったね。まだ安心はできない。いいが、どんなことがあっても絶対顔を出すな。声も出すな。約束しろ。約束する。これ持ってってくれ。マルコ、ありがとう。本当にありがとう。お前はフアナの命の恩人だ。俺、お前のためならどんなことだってやる。それだけは忘れないでくれ。それにこんなものでも寒さしのぎにはなるだろう。ありがとう、パブロ。アメリアを捕まえておくんだ。こいつ、待て！そいつを捕まえろ！ただ無理だ！小僧。離せ！うるさい！お前の根性を叩き直してやる！これでも食らえ！約束だ！約束したんだよな！したんだよな！何をわかんないことを言ってんだ！マルコ、パブロ。こいつまだこれだ！ごめんよ、ごめんよ、パブロ。
なんだこの様。アメディオ、どこだアメディオ。出てこい。いるのは分かってるんだ。いいか、すぐに出てこい。この猿がどうなってもいいのか。次を探そう。待って、アメディオを話してやって。アメディオ、この線路をたどっていけば必ずトゥクマンに行ける。アメディオ、寒いかい？でももう少しだよ。すぐ母さんに会えるよ。アメディオ、そこに母さんがいる。ほら、そこだよ。母さん、母さん、どうしたの？母さん、待ってよ、母さん。ごめんよ、母さん。僕はもう母さんを助けに行けない。もう歩けないんだ。
とう、おじいさん。あの家だ。とうとう母さんに会える。ごめんください。ごめんください。何か用？僕、ジェノバから来たマルコ・ロッシです。マルコ・ロッシ？旦那様！大変です！旦マルコ・ロッシ。はい。どうやってここまで？君は私の手紙を見なかったのかね？ああ、マルコ。神様がお導きくださったのね、きっと。いいかね、マルコ。落ち着いて聞きなさい。坊や、さあ。離して！母さん！目を開けて僕を見てよ！僕がわからないの？マルコだよ！母さん！母さん！母キーネスさん、母さんはメキーネスさん。マルコ。マルコ。メキーネスさん、お願いします。母さんを助けてください。お願いします。お願いします。僕の母さんが死んでしまう。母さんを助けてください。マルコ。お願いします。母さんを助けてください。マルコ。母さん、僕はここにいるよ。もう決して離れない。ずっと母さんのそばにいる。だから早く元気にならなきゃ。僕を置いて死んじゃ嫌だ。死
ルコ。マルコなのね。母さん。マルコ。母さん。母さん。母さん。マルコ。私のマルコ。母さん。母さん。僕と一緒にジェノバへ帰ろう。父さんと兄さんが待ってるよ。僕たちが帰るのを待ってるよ。母さん。母さん。ロドリゲス先生、本当にありがとうございました。このご恩は。それは君が大人になるまでお預けだ。いつだったか君は医学に興味があると言ってたね。はい。お父さんが診療所に勤めておられるとか。はい。僕、できればお医者さんになりたいんです。お医者さんになって人の役に立つ仕事をしたいんです。父さんのように。その志が実現したらもう一度この国を訪れてほしい。私たちはその日が来るのを楽しみにして待っている。Sometimes it's lonely, lost in the wonder of it all. Feeling very small, you need a dream or two to take along with you. Carry a dream inside your heart. Wherever
you. See how it shines so clear and bright through the darkest night. Out there in the world, somebody loves you. So keep your eye on that star, trust in who you